今後はそれぞれの道へ進む卒業生たち。ひときわ目を引く体格の日田林港高校の岩本和樹さんも新たなステージへ。その進路とは。ここは皆さんに応援していただけるような、愛されるような力士になりたいと思ってます。相撲部だった岩本さん、卒業後は力士に。入門するのは宇佐市出身で元小結垣添の雷親方率いる雷部屋です。土俵の中でね、嵐のような相撲を取ってもらいたいですね。立ち合いの力強さとスピードを生かした押し相撲が持ち味の岩本選手、新たな挑戦に気合十分です。僕は3歳から相撲を始め、ずっと小さい頃から大相撲に行きたいと思ってました。雷部屋に入ったからには横綱目指して頑張りたいと思います。よろしくお願いします。